ね、これで印がこれの幅に印がついたということ。亀の甲羅の模様がね、ところどころに出てくるんでね。なるほど。まあ、編み方のよぎのは土地によっていろいろあるけどね。風車編みとかもいるし、鉄線編みという人とかもあるし。そしてね、これがね、出来上がる。